ひまわりの咲く丘もあるよ。ツンデレ地帯なんて呼ばれるけど、キャラが立つ性格じゃないし、謎だらけって怖がられちゃう。工作ダンスって有名だよね。手を出さないまま蹴っ飛ばせちゃうんだ。いじめっ子後ろからボコボコボコリン。ペッペッペッテレペペペペチカ心ともし